A、B 倍盛り。だし巻き。B、C お願いします。どうもありがとうございました。ありがとうございます。食べれるかなとか言ってペロッと食べちゃう。そばが違うから。すだちの果汁をかけるとピンクのやつが色が変わるっていう。僕はだいたい毎日食べてます。はい、そばんちです。今日はもう前半はいっぱいで回転が早いんやって。これなんやって。今から買ってそれ来た。そばに限らず、まずこういう田舎でこういう状況でこの年齢でもうやってるそば屋って少ないやろ多分。子供さんによって米作りもしてビールも作ってみたいなやつおらんやろ。だからそういうことやってんのが楽しい。さあどうでしょう。いきますよ。おいい感じじゃんな。ちゃんと炊けてるよ。鶏肉すだちをどうやったら幸せになれるかなって思った時に、まあこう自然と関わってんのが一番心穏やかになんか精神的に安定するなとか思うから、まあみんなやったらいいのになって思ってる。自然信仰者を増やしていく自然心理教の競争にならんかなって思ってるよおはよう。早いよ。7時に来いよ。何時に出た？一応地元新聞をねチェックしとかない。週2回しか出ない。で車からっていうか、ちょっとコーヒー飲まして。いつも朝コーヒー飲まれるんですか？コーヒー飲むやろ。豆ラボお出しんとこ。ないことはないけど飲め。いいんですか？いいよ。いやさあな。コーヒー一口しかないけど、ちょっとお腹すいたな。どんどん作業していくで。じゃあつけようか。これは今どういう作業になるんですか？これ今粉にしてる石臼で、こっちが粗挽きの粗い粉、こっちが普通の細かい粉の石臼で、9割は粗挽きを混ぜてます。2割はもう細かい粉でこっちだけで。蕎麦屋になりたくてそばんちに弟子入りしてそのまま引き継いでる感じかな。引き継いでからは何年やろうね。
78年、うん、最初の頃はどうでしたか？最初の頃はどうとはどうまあその、まああ、いやいや別にね、もうその頃にはある程度軌道に乗ってるっていうかやったんで、別にそんな苦労したとかそんな別に感じてないけどね。苦労って思ってないだけかもしれんけど、うん。まあ汚いとこ挟んでよ。つなぎを300、そば粉を1500で1800で。今日はなんかどういう割合というか3で割り切れる数字。28よりはちょっと少ないよな、つなぎ。毎回変えていこうかな、俺はもう。毎回毎回、うん。水は山梨不動産の、まあ自分のそばに特徴を持たすためにもとりあえず水は山名の水で打とうかなっていうような。なんか普段飲まれてるお水は山梨酒造さんのお水なんですか？うん、うん、まあ、これも特別やからね、いつも組ましてもらっとって。あ、もう自ら汲みに行かれてるんですか？うん、命の水やから。あ、命の水で。命の水やろ。水ないと生きていけへんやろ。これ2発そば打っていくわ。かけようか。はい。英語かなんか解説しながらやった方がいい。粗挽きやから水さらしとく。
加減適当で感覚感覚やね。10割は感覚でやってるの。まあ28音感覚であれやけど結構よかった。でこれちょっと粗いからさっき水売ってる間に水でさらして。水加減は全然その日によっても違うって感じなんですか？うん。どうやってなんか判断されたんです感覚で。か？感覚。感覚でしかないな。やっぱプロやな。いやこのスピードはなかなかできひんと思うで。そうなんですね。スピードっていうかまあ俺無意識やけど、このスピードでこの綺麗さ。いや綺麗は綺麗くないけど、
そうやな 1.8 でやっとって自分でも思ったより早いなってそば打ちやっぱ次10割やね次10割で今ちょっと石臼で粉引いとるからあれを使うそば打ちされてる中で気をつけてることとか大事にしてることってなんでそば聞いてなかった気をつけるとこはい大事にされてるところ大事にしてるところ重いだけ重いですか？美味しくなれって作ってたら美味しくなるんじゃうそういうのが大事かなって思うけどもう原料なんかはなもういいやつ使ったらいいに決まってるやんあとはそういう究極は重いとかになってくるなって思うけどなこういう手作りの手打ちは、これ引いてこの引きたての粉を10割で使おうと思うけどもうちょっと引いた方がいいな毎日ですか？石臼毎日稼働してるで、引いて粉に引いとくけどなある程度はみんな早く終わらなかったこれやなこれはその粗挽きにしてる緑って書いてあるけどこれ緑の選別したやつで色彩選別かかって緑の粒だけのこれを石臼にするね北海道のやつかな結構いろんな粉っていうか産地のんはメインは福井県の丸岡のを使うけどあとはそうやなあと2か所ぐらい取ってるな北海道と北海道でもこれボタンそばって言ってちょっと希少なボタンや丹波のタンとタンをかけてもうこれにしよう思ってなるほどまあ味もいいなで何個炊こうかなすいません今から米炊こうかなですか？朝ごはん作るわちょっと腹減った炊け言うで3合でいいか3合やで450かこれ水つけとかなあかんでなつけとくね1時間ぐらいそば打ち売ってる間にできるでしょうなんかなぜ農業をこう始めようと思ってコロナ禍暇やったからさもう今年でもう丸5年経ったけどやることないから米しようみたいな田んぼはあるしなこう今作ってる人らが8割方後期高齢者で5年10年したら食糧危機が来るんちゃうって思いながらこれはもう日本全国で言えると思うしでも若いやつ全然やらへんから今村でちょっとみんなでやろうやとか言って声かけたりゆくゆく誰かできたらなって思うけどねその村の人らでそれぞれみんな副業になればいいんちゃうって思うけどあとはそういう無農薬とか自然栽培とかそういうことで付加価値っていうか価値あると思うからそういう無農薬の村地域でこの米作って売るのが一番盛り上がるやろうって思ってるからな村がそれしかないやろって思ってるからな自然のことでしか地域盛り上げるには絶賛発売中絶賛発売中無農薬自然栽培体にいい安心安全ブランド米ですこの前あれ収穫取っとったんやなあれ
あれ全部で19袋取れたんかな、30キロの何キロ玄米が3人が600キロ近くは取れてるよ。だからまあ無農薬自然栽培でやってるから、まあまあ取れてる方やと思うで。どういうきっかけというか。きっかけはまあ東日本大震災やけど、持ってきとんやろこれ。近くの近所のおっちゃんの枝豆売ったら言うて言ってた。もともと丹波じゃないよ。高校までは福知山で、まあそば屋になる前が大阪住んどったけどな、10年ぐらい堀江界隈で、おしゃれな町で、まあアパレル系の仕事しとったから。アパレル系のアパレル系っていうかな、服屋で働いとったし。どういうきっかけというか。きっかけはまあ東日本大震災やけど、まあ、自分でなんかしたいなと思って蕎麦屋を選んだだけで、修行はだからこの蕎麦んち行って仕入りして、まあ大将まだおるけど、まあそのまま引き継ぐような感じでやらせてもらったんちゃう。よし、ちょっといいか。どっか。次10割そば。さっきの粗挽きと一緒に混ぜるんやけど、これ今引いたてな。先週もやっぱ13日ボロボロやったわ。13日はめちゃくちゃ。いやもうちょっと連休続いてさ、そばとかもう全然なかったんや。もう13提供する、ずっと忙しかったし、今日はどうですかね。今日はたっぷり用意しちゃうから。あ、忙しさ的に。忙しいと思うで、まあ天候だけなあれやけど。さっきの粗挽きと混ぜ合わす。さあちょっとやってな。自己流やな、もうこういうの自己流の部分も自己流になってくるよね、本当に。こんなん寄せてこんなんやってるやつおらんで。まあな、そば打ちがほんまに覚えてもうとるからさ、体がなんか目つぶってもできそうっちゃできそうやもんな。意外なアイデアとかめちゃめちゃ思い浮かんでくんねん、この時に。ずっと同じことやっとっても飽きるやろ、こういうそば打ちのやり方も。だから結構常に変わってってんで、これはいろいろ試してみることがな、気づきを入れれるから。いろいろまあ失敗もあるけど、人はもうな、人と違うことやってるのが一番楽しいから、誰もやってないようなことを
嫌だなって思うわ。それがもう宮内さんの生きがい。生きがいっていうかそうじゃねえって思わへん。何やってた時一番楽しいってなった時に誰もやってないようなことやってんのが一番楽しいなって俺は思うけどな。もうお金儲けとかそんなんよりもそばに限らずまずこういう田舎でこういう状況でこの年齢でもうやってるそば屋って少ないやろ多分。2011年から俺もやっとるしや子供さんによってお子様さんに米作りもしてビールも作ってみたいなやつおらんやろ。だからそういうことやってんのが楽しい。誰もおらんような存在というか。これはね折りたたんだら切れるから。切り方が違う。これ粗挽き入っとるから二重に折りたたんだら切れんねん。折りたたんだからだからもう一本の面で20センチぐらいの長さの面に結構みんな粗挽きそばってまあ最近ちょっと増えてるけど粗挽きの10割ってあんまりやってるとこないで。一応難しいって言われとるけど秘伝っていうかもう全部ここはオープンにしとるけど水で最初さらしとったやん洗いんああいうことせなできんよ。これほんま綺麗じゃないでだいぶ。よっしゃ。こんな感じや。あはい。おはようございます。昨日と一緒のあれそこに決めといたよ。すだち取りに行くすだちを。上の方からこれな。うわ、待って。始まってるな。今年は何年だし。
これはそばんち名物のそばで使うから。すだちいるか？今年はほんまによけなっとるわ。よし。いちじくもあるし取ったことないけど柿もあるし、柿もよけなってもう垂れおるわあれ。これいちいち切らんでいいんやけどな。これもらったやつ、販売しとるやつ。いやこれはもう腐るほど今あるからちょっと食べななって毎日食べとくけど枝豆を枝豆ご飯にしようか。朝ご飯まあ丹波の黒ワイン言うたらなもう有名やからな全国的にも。もうすぐご飯炊けるよ。朝ご飯食べてへんやろ。沢野は何してんの。こうですな、最近塩こだわっとってな、これに今たどり着いたんやけど、イビザの塩。イビザってわかる？スペインのイビザ島っていう島があるんやけど、天日塩にめっちゃこだわなんかいろいろとっとって10割のそばこれで食べるって感じかな。この塩美味しいね。天日塩がやっぱり体にいいから釜に火をオンにする。みんな食べるやろ。つけて。吸っちゃったよ。これはどちらのなんか卵使われてる？これはあれこの前取りに行ったカンナンファーム。この前取りに行ったっけ。ビール行く前ついてる。カンナンファームさん。はい、そばんちです。
さあどうでしょう。いきますよ。おっえ感じちゃうな。ちゃんと炊けてるよ。すごい美味しそうっすね。ピリピリ味噌汁欲しいぐらいな。炊けてますやん。おかわりあるんで。わあ食べよう。だいぶ入れな。塩辛。漬物ぐらい欲しいな。梅干し持って帰ってあるけど。持って帰ったんだ。まあまあ。これにさこうやって混ぜたら豆ご飯にできるから。枝豆ご飯。食べやもう。皆さん今日のまかないのメニューは枝豆ご飯。お味いかがですか？美味しいに決まっとるやん。な。ご自身で育てられたお米ですよね。うん。自信あるな。うん。なんかうまい具合の配合になったやろ。今からはどちらに行かれますか？今から山梨像に老舗の酒蔵で、多分丹波で一番古い企業ちゃうかなって思う。300年以上続く300年300年続いてる酒蔵で、今の社長12代目かな。僕が打つそばはもう山名の水で売ってる。まあまあ全てうん。いやまあじゃあ他の人との違いを出すためにはそれぐらいかなって。あとこだわるとこ。あいにくの雨。いつも特別に回ってますね。本当命の水やからね。やった。オッケー。いや。よっしゃ。
時間かかる。6分は茹でて、そばの雑炊用にそばの実を一旦茹でて、でそれを鴨の汁とかに合わせて使ってるんやけそば雑炊めっちゃ珍しくないですか？僕ど、あんまりないよな。これどれぐらい湯がくんですか？柔らかくなるまで。ふざけたいんや。ふざけたい。ふざけて生きていきたいやん。宮内さんにとってふざけるってのはどんな感じなの？ふざける、まあ遊び感覚の遊び心みたいな感じかな。基本ふざけてるよ。丹波来られる前大阪って言われてましたよね、なんかどんな生活やったんですか大阪で？ストリートヒップホップ生活音楽とかストリートカルチャーにどっぷり使っとったな。いやもう今とちょっと真逆みたいな。真逆やけど別になんかあんまりそんな変わってる感覚はないけどな、自分の中で。この前めっちゃ久しぶりにクラブ行ったもん。ほんまに5、6年ぶり。もっとぶりかな。まあ結構行ってたな。4、5。DJ とかそうやな。イベントやったりとかラップとかそういう感じかな。まあ、ずっとやってたからもうそういう地元の友達がそういうやつらで一緒に、まあ、俺は蕎麦屋になるって言って離れたけど、みんな今もう音楽やりながらレコード屋とかばっかりやってるな。結構びっくりされたんじゃないですかそばです。やめといた方がいいんちゃうってめっちゃ言われたでみんな。その前の仕事続けとる方が安定してるしいいやろって言われたけど、脱サラした親父がやることやで。すごい決断ですよね。決断とかじゃないよ、覚悟やって。どんだけ何事も覚悟を持ってやるかや。今はもうほんまに地元の人以上に地元の人みたいになってるよ。これを使います。そしてこれをそば雑炊にします。よし。ある程度な仕込んどかな。なんでしょう。家にどうぞ。もう OK です。3名様。はい。あ、こちらからどうぞ。駐車場のおっちゃん。駐車場。え？多分？いや天候が悪いからね。なんとも言われへんけど。お客さん気をつけやからね。パパ見てる。はいはい。あ、こちら、お話し方。コンセプトをそれおじいちゃんおばあちゃんの家に来たようなほっこり系の店なんちゃう？そんなスタイリッシュでもないし、その田舎のおばあちゃんおじいちゃんの家に来たような感じかな。そういう蕎麦屋やね。座ってきた。座って。娘さん。一番下の娘やね。いいな。
みんな集まる場所になってますね。そうなん入りやすい店かなとは思うけどね。結構おしゃれすぎたら入りにくかったりするやん。なんかスタイリッシュでそういう感じではないからコースは2人から。目指そうっていうか、まあ大将のあれをそれを引き継いでるだけやから、ここの先代の大将の別に自分色にしようとかあんまり思わへんし、なんかここではもうおじいちゃんおばあちゃんの店でいいかなみたいな雰囲気、その店の雰囲気はそんな変わってないと思うよ。味とかは変わってるかもしれんけど、はい、そばんちです。はい、大丈夫ですよ。はい。今日はもう前半はいっぱいで、あとは来てもらった順番でご案内する感じです。人が多そうやな今日。だいぶ早いな今日。この調子で来てくれたらいいけど。一人それでしてたんですけど、はい。単品のだし巻きつけてもらったらコースと同じにはなります。これにそばがきつけて、はい。はい、すいません、失礼いたします。おそうやな。早いうちから貨物つけ。ワイ盛りとつけ、B のワイとつけ。めっちゃ食ってんね。ちゃんとちゃんと
もありがとうございます。ワンちゃんで調べたらここがワンちゃん同席 OK って出てたんでワンちゃんも喜んで喜んでます。お蕎麦美味しかったです。卵とじももう本当卵がメインかぐらいの卵とじててくれてすっごい量です。卵の量もすごいお腹いっぱいです。そばがきのこ柚子がそばがきってなんかどういうものになるんですか？そばに水を加えただけでこうやってかき混ぜるでそばがきっていう。めっちゃシンプルです。まあ初めは雑炊みたいな感じで食べたと思うんやそば。その後こう粉にする技術ができてそばがきみたいなのにして食べて、でその後麺にする技術ができてっていう。だから多分そばの麺になる前はこういう食べ方してたんちゃう。この戦争時代これ粗挽きでやってるんで全然またちゃうけど、あの時に食べたとか。鴨つけの肉焼いてる。まあそば大根辛味大根合うんでね、ここはピンクのやつが色が変わるっていうすだちの果汁をかけるとすだちの酸味も合わさって特に夏場なんかさっぱりしておすすめのおそばです。僕はだいたい毎日食べてますほんまに辛味大根そばばっかり食べてる。夏場は特に。これも結構特殊な辛味大根で、この色の紫、赤、ピンクの。今日は緑の大根。これピンク、紫と緑は何が違うんですか？いや、種類。大根の種類。結構辛みに特徴があるんですか？こっちの方が辛いね。で緑の方は結構もう彩りもある。白より緑の方がいいやんこれには。ってな感じで。こっち向けて撮るかな。辛味大根そばで、まあ今2色の色になってて、これすだちの果汁をかけると色が変わって三色大根のおそばということで、あとはぶっかけで召し上がっていただくんですけど。
そば2セットの3色からみたいなことになります。はい。こちらが水そばになります。こちらの紫の大根1つにすだちの果汁をかけてもらったら色が変わって3色の大根になるので、色が変わったらこちらのつゆをぶっかけとして食べてください。はい。あ、確かに。なんか濃くなった。最初に来た時は今木琴をやってるここの師匠の人がやってた時に来たんです。今の店長さんが弟子の時かな。ここのそばがきが好きな10割そばとそばがきそばが違うからそばがきがとにかく他で食べたより美味しかった。これは10割そば。信州に行ってでいろいろそば食べて、で美味しい、私が美味しい美味しいって言ったらもっと美味しいのあるって言っていかがでした？いや美味しかったです。すっごい確かに言った通り、まあ、細いんですけどしっかりコシがあってそばの味も感じれて、なんか10割そばってもっと太くてボソボソしとんかなって思ったんですけどすごい美味しかったです、10割であんだけ細いのあんま見たことない。すごい食べやすくて美味しかった。食べたことない10割そばやったのにうん。辛い。しかも同じような焼き菓子の人たちも結構。2種類食べたい。辛味大根と。でも大変これ作るの。ちょっと量少なめにして。あ、ほんま？いやしてないんです。大丈夫ですよ。中のお席どうぞ。はい、10割。そばんちが1個あるんかいな。個室ちゃおうか。あ、じゃあ OK。なんか1個倍ね。次かもしれない。ランチのぶっかけと B ランチ。
割り。ステーキシランチとそばんちとだし巻き。先にシーランチやってほしい。すぐにもう暇な時これ使おう。忙しい時こっちに使って。後ろ回ってもらって。普通の自分。A、B 倍盛り。だし巻き1。B、C。じゃあ A、C。B が1。バンコク系で美味しくて席もとても過ごしやすいなかなかこういうとこないんですよ。お蕎麦が美味しくて、土間で涼しいのですごくありがたくて。塩かつゆではい、塩で、まずは塩にしてください。お蕎麦で塩。美味しい。そば粉はよくと思うけど、まあアレルギーはないと思うけどね。食べれるかなとか言ってペロッと食べちゃう。美味しい。ペロッと食べちゃった。今日どちらから来られた？東京です東京。スイカ。次
しいお願いしますさん。これふのりって言ってふのりやけど、これは新潟ではこれをつなぎに使ったそばに練り込んで、このふのりが磯の香りがする。ナス、スーニーと辛味そばやな。5280円となります。ありがとうございます。4720円のお返しとなります。どうもありがとうございました。ありがとうございます。座れ。いやもうここはもう本当にこちらに来たらもうぜひ訪れたいお店です。美味しかったです。はい、東京から来た甲斐がありました。美味しかったです。予約もできるのでぜひぜひ。よかった。これからグランドロックに行ってきます。どうもありがとうございます。ありがとうございました。美味しかったね。ありがとうございました。一回言うなら帰ろう。もうドロドロやで。まあこれそば湯なんやけど、一応そば湯はそば湯で作ってるからな。今日みたいに忙しい日はもう定期的に帰るんですか？そうやな。1回2回ぐらい、多い日は1回帰った方がええな。りゅうちゃんもずっとなんかたまに。ちかちゃんと宮地くんとはもう20年以上の付き合いでケーキ屋さんとお蕎麦を訪れるために来ました。もう本当に美味しいです。なかなかこんなお蕎麦ね、食べれないよね。どうぞありがとうございました。ありがとうございます。いろいろとありがとうございました。もう空いてきた。回転が早いんやって。早やろ。早いです。怒涛でしたね。なあ。これなんやって。もうでもなんか今日はあれやな。ストップ気味やな。そばなくなりました。
一応はいっぱいあるけど。そうか。もう今日はでも大丈夫そうやな。そんな感じやな。もう余裕やろ。もうあとは任そうかな。今からどうされるんですか？今からな、この黒豆売らなあかんでな。うちの家の柿です。あ、いやいやもう腐るほどなっとんねんなって感じ。こんなにすごいですね。遠慮なしやな。半分ぐらい持ってて。すだちもいっぱいあるよ。20年ぐらいになります。シティボーイだった時から。もうレコードをいつも集めてて、音楽が大好きな、もう本当にこう堀江で働いて堀江でね、岡山でこう印象になってるんですか？なんか大将のようなそばのもうなんかみんなそうなんですけど、やっぱり20年経つとみんなこう自分の夢を叶えていって尊敬しますね。昔はすごい楽しかったし、今はもうみんな真剣に仕事をやっててかっこいいですね。たくさんのそば愛好家の方にも気づいていただけたらなって思いますし、なんか本当にこのそばんちの価値がたくさんの人に届いて、なんか世界中の人にも届いたらなんかいいなと思います。でも無理しないように。で、だし巻き1つけ倍に行こうか。かもな。おいしそう。だし巻きみたいな。ちょっと宮内さんがどうなっていくのか。僕はもうね、もう決まってるんで、もう自然と共に生きるっていうのをテーマやから、自分の中で別にお金はね生活できたらいいから、まあお金ね儲けとかそんなんよりも自然信仰者を増やしていく自然心理教の競争にならんかなって思ってる田んぼとかやりだしたり米とか、あとはやっぱりそういう生活のね、どうやったら幸せになれるかなって思った時に、まあこう自然と関わってんのが一番心穏やかになんか精神的に安定するなとか思うから、まあみんなやったらいいのになって思ってる。しかもやり手がおらんくなったり、まあこれに問題やなっていうのもあるから余計言ってるけど、まあ輸入に頼るんやなくて自分で作ろうやみたいな、そういう意識の人が増えてくれたらいいかなって思ってるけど。聞こえるとこ。
いろんな対策しとんや。大変やで、イノシシが。ここ倒れとるやん、これ。これイノシシ入った後やん。暑いな。大変ですね。どっから外そうかな。こっちやな。今日は今からはどういった感じなんですかね。今から買ってや。これ来た。いた。田植えで。さっきあっちからやるな。一旦ちょっとぐらいですか。一旦ないと思う。今日狩るのはどこになるんですかね。今日はここと向こうのネット張ってるところです。あ、どれぐらいかかるんですか。こう1時間で大体狩れますね。暑い。狩るんは早いでな。これがもみ殻ね。この状態やったらもう 2,3 年持たすことができる。でこれ剥いたら玄米になるっていう。でもう一回あそこ持っていくわ。ありがとう。一回持ってったらいいな。いや大変や思うからね気持ちいい思うた育て方はまあ無農薬自然栽培で安心安全美味しいお米を今年はそばんち米として買ってくれる方募集中いう感じで自分の米ぐらい自分で作ろう思って、まあコロナ禍暇やったんでね
それきっかけで若い子がほんまにおらんから今大体米作ってるんこの村でももう75歳以上の人らばっかりやからあと10年後多分ほんまに食糧危機来るやろうなって思ってるからだからもっとやる人増やしたいっていうのとみんなの副業ぐらいになるレベルまでいったら増えるかなって思ってちょっともう終わったな。なんか宮内さんにとってお蕎麦ってどんな存在ですか？ずっとそばにって感じやでちょっと歌います？いや歌にはならんない歌いますちょっとずっとそばにっていう曲作ろうかそばの歌まあでもそんな感じやで常に一緒っていうかなまあそんなもんじゃんまあでも自然と共に生きていくっていうような生き方を考えた時にまあ農業もそうかもしれんけどこう飲食で考えるとやっぱりそれに近いような生き方できるかなって蕎麦屋は思うけどだから蕎麦と共にやまあ将来はこう限界集落の山奥で独立国家を作りたいっていう夢はあるけど自分の王国そばんち王国ほんまに作りたいそれが夢かな山奥で自分の集落作るっていうここがなビール工房になっとってはいあこれ作ってるんですコラボでそばビールを作ってもらって仕上がったんでちょっといただきます。だいぶうまいこれもうグビグビいける感じやねうわ売れるな何それめっちゃ美味しそうやっぱ普通のジンジャーエール普通に飲み出したらずっと飲んでるからこれは売れるぞメインはこのやっぱターンバブルワリーのこれですか？メインは4つあって